はい、まだです。5番です。リタルトです。りっちゃんのご飯くれアピールが止まりません。どうしたのりっちゃん。おけつ上がってます。不妊手術はこれからですからね。りっちゃん、りっちゃん。基本的に自動給餌器でりっちゃんには餌を与えてるんですけども、時間で言うと朝の8時と午後の8時、12時間のスパンで1日に2回あげてるっていう感じなんですけれども、今がだいたい午後の6時半なので、ご飯まで1時間半あるという時間帯なんですけれども、泣いてご飯を求めてくる猫がこちらです。だいたいパソコンの前に来て編集の邪魔をしてきます。かわいいですね。りっちゃん、りっちゃん、ご飯食べたい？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 こういう感じで自動給餌器の横に来ておねだりしてくるという感じですね。まだあげれないよりっちゃん。まだあげれない。りっちゃん、りっちゃん、食べたい、食べたい、食べたい。はい、まだです。ごめんごめん。もうちょい待ってね。ゴロゴロで攻めてくる卑怯なやつです。あげたくなる。かわいい。りっちゃん、まだ1時間あるよ。まだご飯までもうちょい我慢して。ねえねえねえりっちゃん、あらかわいい。背中で訴える猫がこちらです。飯くれのパンパン。もうちょい待ってりっちゃん、もうちょいよ。もうちょいもうちょい。あと1時間待って。離れてくれないので編集もできません。こういうやつですね。じゃあ、ほら。食べたい？もう食べたい。ちょっとだけあげるかしたら、ちょっとだけ。ほら、りっちゃん。ほんで、ほら。あ、来た。来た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 。来た。食べたい。食べたい。食べたい。開けるよ。開けるよ。入ったー。入った。ダメー。コードはダメよ。コード噛む癖なかったんですけどね。空腹が限界でしょうか。りっちゃん、りっちゃんダメよ。
あと30分です。待っててください。かわいい。ふみふみも発動してます。あげたい。餌あげたい。餌あげたい。餌あげたいけど時間まで我慢してください。いい加減クリアって顔してますか？りっちゃんごめんって、もうちょい待ってって、ごめんってりっちゃん。まだよ。どこ行くの？むっちゃった。あと5分ぐらいです。もうちょっと待って。もうちょい待って。あーかわいい。かわいい顔してる。チュールあげたい。あげたいけど昨日もあげたから今日あげれませんね。りっちゃんね頭ぶつけてるけど大丈夫かい？りっちゃんもうちょい待って。もうちょい待ってね。痛い痛い痛いね。残り2分。待機してます。お座りして待機してます。偉い。非常に偉い。かわいい。もうちょいよ。もうちょいもうちょい。あと1分です。もうちょいよ。さあ出ますよ。はい。10、9、8、7、6、5、4、3、2、1。がっついてますね。ごめんねりっちゃんね。というわけでおねだりが絶えないりっちゃんでした。それではまた次回ご視聴ありがとうございました。バイバーイ。